Estamos aqui na pré-temporada em Okinawa. Pra assistir Obre. Estamos aqui na pré-temporada em Okinawa. Pra assistir Orbifari. Orbifari.今週の沖縄キャンプ報告は J1 チームとのトレーニングマッチ。 選手からメッセージも届きましたよ。 大好評 V カメは若手選手による爆笑リフティング対決、 お楽しみに。 やっていければと思っています。昨日で沖縄一時キャンプを打ち上げたビファーレン。 22日に同じ読谷村でキャンプ中の J1 トスとトレーニングマッチを行いました。新体制での初陣、非常に楽しみです。ワクワク。 30分4本で行われた試合は早々に動きます。 1本目の2分、 トスのキーパーがパスミス、これを桑崎がダイレクトでゴールに蹴り込みます。さて、これ単純なミスに見えますが、キーパーに渡った瞬間に赤い矢印の山崎がトス30番へのパスコースを切って青い矢印の徳良がキーパーにプレッシャー、必然的にあそこに蹴るしかなかったんですね。なるほど。高連携が生んだナイスゴールでした。こういうプレーが大事。こういうプレーが見られるのは嬉しい。 11分には阿部が高い位置でボール出しに成功。 このパスを受けた徳良が狙います。そこからビファレンは15分、トスのサイドからの攻撃を受けます。しかしこのシュートは枠外。さらに19分、クロスの跳ね返りをミドルで狙われますが、ここも精度を欠いたシュートとなりました。 続く2本目の14分、阿部からのパスを徳良がシュート。クロスバーからの跳ね返りに山崎がつめますが、ゴールならず。チーム最年長となった年男の徳良、今年も期待できそうです。しかし直後に大ピンチ、キーパー浅沼がかわされシュートを打たれますが、村松がナイスカバー。さらに桑崎がナイスシュートブロック。 素晴らしい連携。23分にも攻め込まれますが、ここは2人が交代を無失点で2本目までを終えます。3本目からはメンバーを入れ替えて臨みます。まずは2分、33番のルーキー笠柳が見せます。ターンで相手をかわすとライン際の攻防に競り勝ちます。ここから持ち味のドリブル披露。すごいすごい。 3本目の中盤あたりからトスが攻め込む場面が増えていきます。 26分に浴びたシュートはキーパー笠原が難なく抑えます。27分、米田のスルーパスに上中が飛び出します。上中はドリブルで相手を引きつけておいてのラストパス。最後は新加入奥田が落ち着いて決めました。素晴らしい。 出ましたね。いい流れで朝日が抜け出して横パスをくれたので、もう流し込むだけでした。最終4本目、まずは4分に奥田、加藤勝とパスをつなぎ、最後は上中がシュート。これは惜しくもポストに嫌われます。 そしてここからトスが意地を見せます。 18分にゴールを許すと、 23分にはコーナーキックから決められ、 5分間で2失点を喫してしまいます。 リファーレンは終盤、上中の粘りから、 サツキダがゴールを狙いますが決まらずタイムアップ。 2022シーズンの初陣は J1 トス相手にトータル 2対2の引き分け発進となりました。
思った以上に、試合の動きっていうのがしっかりできてたっていう印象はあります。去年積み上げてきたものがベースとしてしっかり残ってて、まあ、新加入の選手も理解が早くて全体のゲームの進め方とか戦い方はかなりいい状況に仕上がってきてるかなっていう気もしました。初の対外試合でしたけど、まあ、すごくみんないい動きをしてたんじゃないかなと思いました。いい守備から素早い攻撃に共通認識持ちたのがゴールにつながったと思いますけど、その回数がまだまだ少ないと思うんで、もっと練習でコミュニケーション取りながらやっていきたいと思います。そして26日には緊張でのトレーニングマッチが行われました。相手はこちらも J1 の札幌です。昨シーズン7位の鳥栖とは引き分けだったので、10位札幌にはどんな戦いを見せてくれるんでしょうか。この試合も早速動きます。開始2分、札幌の鮮やかなコントロールショットが決まります。ビファレンは札幌が古巣の戸倉を中心に反撃開始です。14分の澤田との連携はシュートまで持ち込めず、続く16分は戸倉自らがドリブルで仕掛けますが、ここはキーパーの対応に合います。そして19分、加藤ひじりのクロスにやはり戸倉がドンピシャヘッド。これが決まって同点に追いつきます。今年もこの2人のホットライン健在のようですね。そして32分にはビッグチャンス、しかしパスを受けた澤田のシュートはわずかに外れ、1本目は1対1、メンバーを入れ替えて2本目に移ります。まずは9分、桑崎、山崎とつないで角度のないところから奥田がシュート。30分を過ぎたあたりから笠柳が起点になることが増えていきます。33分、そして35分とシュートのお膳立て、しかし得点には至りません。直後に迎えたピンチでは新加入のキーパー浅沼が好セーブを連発、身を挺したプレーでアピールします。40分は自陣深い位置からのスローイン、ここからさつきだが前線へスルーパスを出すと受けた笠柳がドリブルで持ち上がります。ペナルティーエリア付近で勝負を仕掛けると相手がファウル、最終盤に PK を獲得します。ドリブルのキレが良かった。さあ、この後も決めよう。さあ、キッカーは上中、これをきっちりと決めて勝ち越しに成功。気持ちいい。トータル2対1で勝利しました。充実の沖縄キャンプは終えましたが、31日からは宮崎での2次キャンプがスタートします。ドリブルっていうのは個人的にもうまくやれてた部分があったので、まあ、そこは通用すると思ったので、これからどんどん使っていきたいですし、まあ、さらに磨いていきたいっていう部分はあります。まあ、自分自身やっぱりこのキャンプにからやっぱりアピールするっていう気持ちがあるので、高い強度を持ってトレーニングからそして練習試合からこうアピールできるように、まあ、いい準備して取り組んでいる部分はあります。攻撃の面では、まあ、組み立てのところだったり、まあ、押し込んだ状態でボールに関わることができたんですけど、決定機に関わるっていう回数はやっぱり少なかったし、ゲームコントロールってところは、まあ、もっとできたのかなっていうふうに思うので、そこは課題として改善したいと思ってます。ゴールキーパーは、普段の試合では、フィールドのプレイヤーよりは走る距離などは短いんですけど、厳しいトレーニング積んで信頼を勝ち取らなきゃいけないですし、プレーに自信が持てるようにやっていければと思ってます。おはようございます。オールビファレン、今週もよろしくお願いします。さあ、どうですか、沖縄でのトレーニングマッチですが、 J1 相手に上等の、滑り出しでしょう。これ去年から引き続きの選手もそうなんですが、はい、新戦力の選手たちも光ってた。だから奥田選手がもう早速結果出ましたからね。でですよ、でですよ、でです、皆さん、昨日ですね、昨シーズンの J1 王者、はい、絶対王者の川崎フロンターレとの一戦が行われました、トレーニングマッチ。結果いきますよ。結果はこちら、なんと3対1で勝利。キラ
ラキラキラキラ。これね、45分3セット行いまして、それぞれで奥田選手、徳田選手、阿部大成選手、得点決めてます。で3対1です。いいですか？トレーニングマッチといえそう。川崎フロンターレですよ。これはすごいですよね。すごい。やった。嬉しい。やった。ほぼ J1 優勝ということでですね。ほぼ J1 優勝でいいです。はい。期待が高まる今年のビファーレン、皆さんの今年推したい選手を教えてください。ツイッターの方はハッシュタグOLVV をつけて、メールの方はOLVV@NIB.JP まで送ってください。もうすでにたくさん来ているんですが、可愛いのもはい、あっこういっくんさんからは可愛いお写真届きました。9月に生まれた息子を今年はスタジアムデビューさせます。 J1 昇格目指してたくさん応援します。頑張れビファーレン。9月って4ヶ月5ヶ月その辺ですか？トラストで会いたい。まだまだメッセージお待ちしております。お待ちしています。さあ、そしてキャンプの楽しみの一つといえば V カメですよね。選手自らが撮影してくれています。今回もいろんなオフショットが届いていますよ。ご覧ください。今回も V カメ撮影担当は加藤聖選手です。ありがとうございます。それでは行ってみよう。かわいい。慣れてきましたね。なんかください、一言。おもろいこと迫ってる。キャンプ行ってきます。面白くないです。バッサリ。おもんない。笑いには厳しい聖選手、大先輩の富澤副キャプテンにも容赦しません。富澤選手、副キャプテンですけど、がられてる。特別なんもないですけど頑張りますよ。副キャプテン、やめやめ。めちゃくちゃいじるな、いじるな。かっこいいですね、やっぱり。照れ隠し欲しい方。ダメでしょ、あげちゃう。こちらまで部屋番号書いてあるんで。いいんですかっていう感じです。桑崎選手とさつき田選手はリフティングの技を見せてくれました。おお。これ10回くらいいったらすごくないですか？ということで10回チャレンジスタートです。難しそう。うまくないですね、あんまり。ほら厳しい。で、これあれですよね、カットされて、あのうまくいったところだけ打たされるんですよね。やっぱり何回もやったっていうのをやっぱり見せないと、うん、それではこのままノーカットでお送りしましょう。ノーカットなんだ。ドキュメント、ドキュメントよこれ。バツいっぱいついてますけど。虚しいですね、バツの音が、うん、あ、残念。今回は成功しませんでしたが、ここで聖選手が加わり、新ルールでチャレンジ開始です。お、自ら最初の10回はサイドで、で、その次の10回がインステップで、10回がアウトサイドで、最後の10回がヘディングス。難しい。小学生レベルちゃうんだ。本当？そうなんですか？人がしっかりしないとできた当たり前。サッカー選手にはできないとダメかなと思いまして。言いましたね。やります。ここから変わる。さあ、うん。おお、すごい。怖いな。さすがですね。カットカットカット。いやいやいや。で、これあれですよね、カットされて、あのうまくいったところが。いえいえ、こちらもノーカットでお送りしますよ。番組側がいじってますこれ。いじりがいがありますから。あ、疲れかったね。やっぱり何回もやったっていうのをやっぱり見せないと。いや、エコーつきでね。はい。お、いけるか。お、さすがですね。いった。おー、いけるいける。難しそう。足出せ。無理無理無理。絶対無理。よかったわ、ちょっとわ。この後も V カメまだまだ続きますよ。
プ中に行われている選手のインスタライブも大好評、うん、その裏側を撮影してくれました。嬉しい。今からインスタライブを始める加藤ひじりの6日目を撮っていきたいと思います。やり返す的だね。なんすかね、好きなところ。いっぱいありすぎて何食べてる。言い切れない。キャンプのひとときですね。おいしい、おいしい、めっちゃおいしい。こっちはインスタライブしてるの。新加入の串引き選手は早口言葉にチャレンジです。まあ、できますけど、ね、早口言葉あんま見せたことないんですよ。はい、もう自分から上げてきましたよ。自分でお願いします。生組、生米、生卵、生麦、生米、生卵。全然まあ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 全然言う。全然言う。じゃあ今シーズン終わる頃にはあの言えるようになっているそうです、ね、裏テーマとしてそれが何の目標ですか。はい、早速こんな後輩にもいじられている串引き選手ですが、長崎というチームの雰囲気は熱い熱い熱い。続いて上中選手も早口言葉に挑戦しましたよ。はい、マジで一回も噛んだことない。一回噛んだことない。あ、これいいじゃん。これと許可があるよ。言うとらへんけど。一番得意なやつです。難しいですよ。もうハード。東京特許許可局、東京特許許可局。ああやばい。なかなか難しいですけれども、自信満々の上中選手はどうなんでしょうか。東京特許許可局、東京特許許可局。そうなんですね。残念。残念。今度はインスタライブを行う上中選手の目の前で何かしているようです。いや自由だな。なんだなんだ。金川選手が今日の高橋を引き継いだ。ちょっと江川選手静かにしてもらっていいですか。流行ってるのかな。そうだよね。今日の高橋ちょっと前に上げられた。レーサー。いやあれまだ1割を引き出せてない。そうですよ、もうみんな揃ってチームワークもバッチリな選手たちでした。ポーはどういう意味ですか。教えてほしいんですけど。流行ってね。インスタライブやってる側とその反対側 そのなんか緊張感、温度差がすごいよね。もうやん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 。もう裏が気になってしょうがないですよね。さで僕たちもこの VTR 見ながらさ、うん、なんか家にいる感覚だった。本当ですよ。なんかテレビ見てるみたいな。今番組やってるところやったわ。ひじり選手のカットも癖強すぎましたけどね。そうだね。さすが取れ高気にするから。いや本当さすが、わちゃわちゃ感がたまらないです。ありがとうございました。さあ沖縄キャンプは終了しましたが、月曜日からの宮崎キャンプでもクラブの公式アプリで日記や動画を、そしてツイッターやインスタグラムでは毎日選手の様子がアップされています。楽しみ。裏側を想像しながらこう見るとまた一段と楽しめますよね。はい。さあ、この後は皆さんからのメッセージの紹介です。来てますよ、結構来てます。あなたの推しの選手は誰ですか。ポン。明日日曜日午後4時からですね、オールビファレン特別編が放送されます。どうぞ。
2021年のチームを振り返るオールビファレン特別編第2弾、明日の午後4時から NIB で放送。ジャパン、試合だったけどね、それだけにやっぱり喜びも大きいわな。5位に浮上したビファーレン長崎は2位ジュビロ磐田と首位を走る京都との天王山を迎えました。そして上中朝日選手は J リーグ初ゴールでハットトリックを達成しました。監督が使い続けてくれてたのにやっぱ点取れてなかったって。しかしその活躍に至るまでには苦悩の連続でした。オールビファーレンのスペシャルドキュメント全力で光れビファーレン長崎2021年の真実、激動の1年間を振り返ります。さあ放送は明日午後4時からなんですけれども、先週言ったように先週と今週2週で完結の予定だったんですが、収まりきれなかったということでもう1時間2月12日土曜日にですね、放送第3弾決まりました。こちらもお楽しみに。さあ2022年 J リーグマスコット総選挙の投票が24日から始まりました。皆さん毎日投票していますでしょうか。やってますよ。もちもちですね。昨日の中間発表では2位ということで、まだまだ投票はできますので、ぜひみんなでビビ君を応援しましょう。よし。ということで改めて投票方法をご紹介します。はい。投票期間は2月の4日金曜日午後6時までとなっています。投票方法はツイッターなら期間中1アカウント1票、 J リーグ公式ツイッターアカウントでの投票対象の投稿をリツイートしてください、うん、ただし公式リツイート用のツイートはクラブごとに投稿日が異なりますのでお気をつけください。 LINE は J リーグ公式 LINE のトーク画面でビビ君と投稿することで1票入ります。期間中1日1回投票が可能です。J リーグ公式アプリクラブ J リーグからはアプリ内の特設ページから期間中に1日1回の投票ができますよ。トップ3に入ったマスコットは2月12日土曜日に日本テレビ系列で中継されるフジフィルムスーパーカップ2022のハーフタイムで発表されます。でもビビ君は2連覇がかかっていますので、うん、もう毎日本当にもう精力的に活動をしてアピールしていますよね。さあインスタライブでは2月4日まで毎日配信します、はい、ゲストもたくさん登場して、ほら見てください、タイムスケジュールですよ。今後の予定なんですが、す31日には玉田圭司さんが登場します、これは楽しみ、はい、さらに2月2日にはニンニンの日ということで、あの忍者ビビノスケが配信をするそうですよ。皆さんビビ君のインスタグラムアカウントはアットマークビビ君アンダーバー VVN です。そして TikTok も毎日更新します。アカウントはアットマークビビアンダーバーくんアンダーバー VVN です。ぜひフォローして応援してくださいね、はい、でその1月31日ビビ君のインスタライブに登場する玉田圭司さんなんですけど、はいはい、引退記念グッズの第3弾が発表されました、うん、はい、今回はですね、玉田さんが在籍した柏レイソル、名古屋グランパス、セレッソ大阪、そしてビファーレン長崎、4クラブがコラボしたグッズになります。豪華、はい、どの商品も期間限定、完全受注生産、オンラインショップ限定での販売です。詳しくはクラブのホームページ検索してください。こういうのも嬉しいです。4クラブがコラボ。なかなかない。さすが玉田さん。浜田さんだからです。素晴らしいです、はい。メッセージを紹介します。ありがとうございます。リコさんからは、背番号が6に変わり、さらなる活躍に期待します。桑崎選手ということで、ゲイフラもですね、これは新しく6になるんでしょうか。ね、楽しみです。皆さんのゲイフラも楽しみ。はい。そしてマシャさんからは、正式にキャプテンになったカヨ選手、はい、長崎の柱となって長崎を引っ張ってもらいたい。ですはい、そしてノブリンさんからはですね、今年推しの選手は笠柳翼選手、うんうん、ビファーレン長崎に入団が決まる前から注目していた選手で、愛らしい笑みやイケメンなところが好きですということでした、はい、たくさんのメッセージありがとうございます。ありがとうございます。民の兄貴とかね、米田選手とかね、はい、いっぱいいただきましたありがとうございました、はい、ありがとうございます。さあなんやかんやで開幕なんて3週間ですから、はい、チームはあさって月曜日から仕上げにかかる宮崎キャンプ、私たちもね気持ちを仕上げていきましょう。上げていきましょう、はい、オールビファレンまた来週です。